なかなか立派な劇場だろ。ああ、フォンテーヌのか。有名だな。俺はまだ見たことない。ここだ。もう始まるぞ。悪い、ちょっと失礼。開始間際にでかい声を出すな。なんだか嫌な感じ。まあいいや、気にしないでおこう。ほら、来たぞ。彼女が今日あんたに紹介したい相手。劇団の首席歌手、ボジャニーツァだ。